Channel. マジかよ、なんだよこのクソ展開。最悪だ。なんでコミュー王子を殺すんだよ。今週のレクイエムが聞こえないの放送を楽しみにしてたのにこんな気持ちになるなんて。くそ、どうするんだよ。言っても仕方ないけどさ、なんでこんな時にアニメ見ちゃったんだろう。今から悪の組織の首領との最終決戦なのに。行くか。どこに行く。よく来たなグリフォン、ここまで来たことを褒めて使わそう。うるさい。こっちは機嫌が悪いんだ。ほう、なるほど。一緒に戦ってきた仲間でも殺されたか。違う、クソでっかいだったんだよ。何を言っているのだ。まあいい、我も機嫌は良くないんだ。我はお前を倒しこの世界の神となる。何を言っている。なれるわけないだろう。かかってこい。行くぞ。行くぞ。どうさもない。これは、あ、え、これレクイエムが聞こえないの主題歌 CD？ え、お前もレクイエムが聞こえない見てるの？人間ごときが作ったアニメだが、たまたま見て、たまたま曲が良くて購入しただけだ。たまたま？アニメジャケット版を？今週のレクイエムが聞こえないどう思った？最悪だった。そうだよな、最悪だよな。なぜあそこでコミュン王子が殺されてしまうのだ。信じられないよな、マジ最悪だよ。実は監督と原作が揉めてるらしいぞ。そうなんだ。ソースは5チャンネル。じゃあ本当だな。な、何をしている。お前を倒すことを忘れていた。お前が神になることなんてできない。お前を倒す。レク内の真のヒロインはレイナだと思うのだが。それな、うん、やっぱそうだよな。俺もメインヒロインの3人よりレイナが一番いいと思っていたんだよ。そうだよな。あ、ほらこれ見てくれ。これはあの伝説の刀陣師じゃん。すげえ、持ってる人初めて見た。これどうしたの、なかなか手に入れられないだろ。まあでもこれ我が書いたから。え、あ、え、ちょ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 っと待って、ちょっと待って。これ書いたのって、え、もしかしてあっきゅんさん。そうだが、そうだが、グリタンです。ツイッターフォローしてます。え、グリタンさん。はい、いつもいいねや感想ありがとうございます。いや、こちらこそフォローさせてもらってます。いや、こちらこそいつもありがとうございます。あ、グリタンさんだったんですね、はい、今日は一日作業でつぶやけないって言ってたのはこれです。あ、これだよだと思ったもん。いやでももう、それにしてもあっきゅんさんとはもう神絵じゃないですか。やめてください、やめてください。図が低い、図が低い。あ、じゃあ高くいく。いやいや、もうそれ困る。あ、でもちょっと待って、ちょっと待って。さっきは神になれないとか言ってましたけど。ちょ、やめてくださいよ。にしても、にしてもこんなところで会えるなんて。本当ですね。写真撮りましょうよ。 あ、でも顔映るとあれだから。いや、こ
こんなところで会うものなんですね。本当ですね。ちょっと待ってください。今あっきゅんさんのツイッターを見てたら、こいつ何ですか、粘着リップ飛ばしてきてるやつ。あー、なんか結構めんどくさいやつに絡まれてて、無料で絵を描いてくれって言われて、描けませんって言ったら、なんかこんな感じでずっと粘着してきて。何？こいつのツイートの過去の投稿を見る。そしてこの未成年であろう年齢を確認。そしてその未成年なのにお酒を飲んでいるツイート、そして動画を確認。こちらを知り合いのまとめサイト管理人に投げて拡散してもらう。しらあーあー、グリタンさんありがとうございます。いえいえ、こういうのはとことんまでやった方がいいですから。それにしても怪人とヒーローとはいえ分かり合えることもあるんですね。戦う意味なんてないんじゃないかと思います。そうですね、僕も和解できそうな気がしてきました。はい。それにまだレクナイの話をしたいですし、やっぱり最後にはレイナとハッピーエンドになってほしいですよね。いやいや、レイナはあの報われない恋がいいんであって、ハッピーエンドとかは絶対ないですよ。Pardon? Do you understand?